こんにちは、ミッキーです。今回は絶対後悔しない富山見どころ10選として動画を作成しました。10月の中旬に富山のおすすめカフェ7選をご紹介させていただいたので、カフェが気になる方はそちらをご覧いただきたいんですが、こちらの動画では富山のグルメや観光スポットを中心にご紹介していければと思っています。富山では白エビやホタルイカに加えブラックラーメンなどのご当地グルメが充実していて、さらに地酒もとても美味しいので、そのあたりも楽しんでいただきたいのと、あとは隈研吾さんの建築物を中心に見どころがたくさんありますので、ぜひこの機会にご覧いただいて、特に富山では11月いっぱい PayPay のキャンペーンもやってますので、それと合わせて伺っていただくといいかなと思ってます。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。それでは早速ご紹介していきます。こちらは富山の駅前を映していまして、ここから旅が始まるといった形になっていますね。で、私が最初に伺った場所はこちらの立山というところでございます。立山は日本有数の豪雪地帯としても知られていまして、特別豪雪地帯というところにも指定されているということでございます。この立山町の町域には立山連峰や立山黒部アルペンルートを有していまして、富山県の山岳観光の最大の拠点となっているということでございます。そして立山へはこちらの富山地方鉄道本線に乗って伺ったんですけれども、鉄道で立山に向かうまでの道のりもとても素敵ですので、そのあたりも見どころになっているかなと思っています。で、こちらのキャラクターは立山の霊獣クタベだということでございまして、顔は人間、体は獣になっています。立山の疫病の流行を予言し、私の姿を見れば難を逃れられると話したとの言い伝えが江戸時代から広まっているということでございます。なのでアマビエみたいな感じのキャラクターになるかと思うんですけども、ぜひこの辺りを押さえていただければと思ってます。で、こちらは立山駅から少し歩いたところにある山岳地帯の景色を映してるんですけども、もう本当に壮観な景色になっていまして、見晴らしがとてもいいですね。で、この日はちょっと雲があったかなぐらいの形で、もっと晴れてるとさらにいい景色になるかなと思ってます。これでも十分素敵な景色ですよね。で、こちらはトロッコが走っていた路線の上を少し眺めることもできますし、こういった川の様子とかも見ることができます。おそらくここら辺も冬になりますと雪景色が一面に広がって、また違った素敵な景色が眺めるのかなといった形でございます。そしてこのトロッコについても少し触れさせていただきますと、立山砂防のトロッコは砂防工事の人員と物資を最前線の工事現場である立山カルデラに輸送する最適かつ先端的な方法として大正15年に発案計画されたものだということでございます。なのでこのトロッコを使って工事現場に資材を運んでいくといったことをされていたということでございます。このトロッコの付近にもどうやって資材を運んでいたかみたいな図もありますので、ぜひそのあたりも見ていただいて、今まではこういった形で輸送されてたんだなっていうところも見ていただくととてもいいかなと思ってます。で、さらにこのように大規模な工事用の施設が長期間保たれているというシステムは全国的にもあまりなく、連続18段ものスイッチでバックがあるのは世界でも類を見ないということでございます。そんな立山でお邪魔したのがこちらのおにぎりのしたかさんでございます。こちらのお店は立山駅を出てすぐのところにある軽食店になっていまして、これから立山に向かうぞという方のために手作りおにぎりを中心とした様々な軽食を用意してくれているということでございます。そんな中、私がこの日にいただいたのはご当地グルメでもありますこちらの山菜そばと、あとは白エビコロッケでございます。ぜひ立山に向かう前の腹ごしらえとしてご活用ください。続いては富山県の隣になります岐阜県から白川郷をご紹介していきます。ちょっと富山見どころとしておきながら岐阜県を紹介するのも忍びないんですけれども、実はこの白川郷とあとは富山県の五箇山の合掌造り集落というのは一つワンセットで世界遺産と指定されていますので、そういった関連もありまして、せっかくなので隣り合っているということも踏まえつつ、こちらの白川郷に伺って散策をさせていただきましたので、その映像を映しています。残念ながら天気があまり良くなくて結構強めの雨が降っていたんですけれども、それでもこの集落、合掌造りの集落はとても素敵に私の目には映ったかなという形でございます。で、こちら白川郷エリアの中にあります善というお店なんですけれども、こちらではこのかりんとうまんじゅうをいただくことができまして、150円なんですけれども、こういった食べ歩きができるというところも本来の楽しみ方なのかなと思っています。
秋になってくると秋晴れも続くかなと思いますので、天気もよく素敵な景色を眺めながら食べることもできそうです。そしてこの世界遺産白川郷合掌集落の中でぜひとも立ち寄っていただきたいお店がこちらの白水園さんでございます。こちらはまさに合掌造りの食事処としても知られている場所でございまして、こんな空間、結構広々とした空間があるところが特徴的になっています。さらにですね、店内に石油ストーブが多数設置されていまして、なかなか熱効率を上げるのが難しい建物の中でも保温性を高めるといったおもてなしをしてくれているようなお店になっています。店内は座敷でも楽しむことができますので、ちょっと歩き疲れたななんて方にもお勧めできるような場所かなという感じでございます。この合掌造りの中で楽しむことができるお店だということで、こういった机とか家具とか含めたインテリアも注目の一つになっているかなと思ってます。そしてこんな感じで結構多種多様なメニューがありまして、ちょっと観光地ということもあって少し高めの値段設定になっているかもしれないんですけども、それを差し置いてもぜひ行ってほしいようなお店になっています。私はこの日はゴッツオ和膳飛騨牛のメニューをいただきまして、ゴッツオ和膳には複数種類のメニューがあるんですけども、その中でもぜひ飛騨牛を味わいたいなと思ってこちらのメニューを頼ませていただきました。こんな感じでこちらの店では自家製の朴葉味噌を使ったメニューが特徴的だということで、今回の飛騨牛のゴッツオ和膳では飛騨牛と朴葉味噌を一緒にいただくことができるというところが魅力的になっていました。この味噌がとにかく美味しくてぜひ試していただきたいものになってますので、こちらに立ち寄った際にはメニュー頼んでいただきたいなと思っています。この日伺った時には試すことができなかったんですけれども、この店では熊鍋もおすすめメニューだということなので、ぜひタイミングが合えば熊鍋もいただいてほしいなと思っています。さて富山に戻りまして、次は高岡から紹介したいと思います。まずこちらのドラえもんですね。実はこの高岡市は藤子 F 不二雄先生のふるさとでもあるということで、こういったドラえもんのオブジェが飾られている形でございます。で藤子 F 不二雄さんは20歳で上京するまで過ごしたということでございまして、ゆかりの地にもなっているということでございます。さらに私の過去の動画では登戸の藤子 F 不二雄ミュージアムもご紹介してますので、合わせて確認していただけるとありがたいです。続いてご紹介しますのは高岡山瑞龍寺というところでございます。こちらは前田利長公が築いた高岡の町に建立されたお寺になっていまして、前田利長公の菩薩を弔うために作られたということでございます。前田利長は豊臣家の御大老として仕えていた父利家の家督を継ぎ、加賀百万石を築いた人物として知られている方でございます。ちょっとねこちらに伺った時も少し雨が強かったのであまり景色が良くないかもしれないんですけども、ここはとてもこの道の雰囲気とかがすごい素敵で、夜にはライトアップもされるので、夜に来ていただくとまた違った景色でさらに美しく楽しむことができるかもしれないです。このお寺の中の通り道もとても綺麗に手入れされていますので、そういったところも見どころになると思いますし、あまりお寺とか行ったことがないなんて方にもお勧めできるような場所にありますので、ぜひ訪れてみてほしいかなと思っています。こちら瑞龍寺にはトイレの神様としても知られています当時の守護神が祀られているということでございまして、その守護神は県指定の重要文化財にも指定されているということでございます。でこのお寺が長い時を経ても良い保存状態で残されていまして、美しい様子を見ることができるというのは、やはり加賀百万石という財力を如実に表している建造物でもあると思いますので、そういったところもですね踏まえつつ見ていただくと、やっぱり財力があるところは綺麗なお寺が建っていたんだななんてことも想像しながら見ることもできるかもしれないです。ちなみに江戸幕府でさえ800万石だということで、加賀百万石は相当ですよね。でさらにこちらのキリン焼きというのもこちらの名物になっていますので、ぜひ試していただきたいなと思っています。こちらのキリン茶屋というところでいただくことができまして、小豆とかあとはクリームとかいろんな種類があったかなと思いますので、お好みに応じて頼んでいただきたいと思ってます。まさにここで食べ歩きをしていただいて、駅まで歩いていただいて、途中でドラえもんを眺めてみたいな感じにしていただくと、高岡山を余すことなく楽しむことができるかなと思ってます。でだいたい200円ぐらいでいただけますので、お手頃な価格かなともいう感じですよね。さらに高岡でぜひ見ていただきたいのがこちらの高岡大仏でございまして、こちらの大仏は日本三大仏にも数えられるということでございます。始まりはおよそ800年前だと言われていまして、こちらの大仏は日本一の美男とも呼ばれ、同期日本一の高岡の象徴的存在としても愛され続けているということでございます。なのでぜひこちらの大仏の顔を見ていただいてイケメンだなと感じていただけると、歴史的な価値観も高い方なのかなという感じでございます。続いては場所を移しまして富山市からご紹介していきます。こちら富山市役所の展望塔でございまして、
こちらは富山市の景色を一望することができますので、さらに無料で入ることができますので、ぜひ入っていただいて富山の立山の様子とか、あとは富山市内の様子とか上から見ていただくのがとてもいいかなと思っています。こういった旅行に来た際にあの辺が泊まってるホテルだなとか、あの辺がさっき訪れた場所だよねとか、そういった話をしながら眺めるのもとてもいいかなという感じです。でこちらちょっと夜になってくるとこういった夜景も綺麗で、東京に比べて高層ビルがないというところもポイントになっているかなと思っています。そして富山市エリアの中でぜひとも試していただきたいのが、こちらの上りにもあります元祖富山ブラックラーメンが看板メニューになっています西町大樹さんでございます。こちらのお店は創業が昭和22年だということで、非常に歴史のあるお店になっています。そしてこの後にご紹介しますけれども、富山市ガラス美術館のそばにありますので、ぜひガラス美術館に立ち寄る予定がある方は合わせて楽しんでいただきたいなと思っています。こんな感じで非常にたくさんのサインが飾られていまして、テレビや雑誌にも多数取り上げられているというところがこの店の注目どころになっているかなと思っています。でこちらの富山ブラックラーメンなんですけども、もともとドカ弁やおにぎりを持つ肉体労働者への塩分補給のために醤油を濃くしたスープで提供してくれている魅力的なラーメンだということで、濃い味付けのチャーシューによっておかずのように食べられる塩辛さが特徴的なものになっています。本当にまさにソウルフードといった形で結構ボリュームもたくさんありますので、ぜひ富山に来た際にはこちらの西町大樹さん試していただくと間違いないかなと思っています。そして続いて富山市からもう一件ご紹介します。こちらは開店富山寿司の富山駅前店でございまして、こちらは夕飯時に伺ったお店になっています。富山というとやはり海鮮も注目の一つになっているかなと思っています。こちらのお店はマツコの知らない世界でも紹介されたということで、マツコさんは昆布ガリがめちゃくちゃ美味しいと絶賛されていたようです。こんな感じで日本酒もいただくことができまして、さらに一番注目してほしいところはこちらの富山湾3種という寿司のメニューでございます。富山湾で採れる白エビとホタルイカ、あとは紅ズワイガニ、全部富山の名産になっていまして、これらを一気に楽しむことができるメニューになってますので、ぜひこちらを注文していただきたいという形でございます。他にもこんな感じで生マグロ握りですとか、他にも海鮮系のメニュー、こちらはサワラですね。季節ごとの旬のメニューも頼めるので、ぜひ試してみてください。そしてさらにもう一件ご紹介したいのがこちらの春菜料理たくさんでございます。こちらは地元富山の新鮮な素材を生かした料理が楽しめるおしゃれな居酒屋になっています。こんな感じで居酒屋なんですけども、なんとなく敷居が高いような雰囲気もあって、ちょっと隠れ家的な要素もあるのかななんていう風に感じました。でこちらのお店では本当に美味しい料理を食べてもらいたいというところがコンセプトになっているようで、そんな純粋で真摯な思いが込められた料理を提供していただけるということでございます。そして何といってもこのメニューにあります通り、地酒も大変豊富になっていまして、ぜひお酒好きな方、日本酒好きな方には立ち寄ってほしいような場所になっています。でこちら勝ち駒をいただいたんですけれども、勝ち駒もこんな形でグラスでいただくことができました。で他にもお茶壺の形式でいただける日本酒等もありますので、ぜひ 2,3 種類頼んでいただきたいなと思ってます。で付け出しはこんな感じのお豆腐をいただきまして、あとは富山の名産でもあります自家製のホタルイカ沖漬けでございます。こちらも本当にお酒のつまみにとても良さそうな感じなのと、この新鮮なホタルイカも楽しめるというところが魅力的ですね。であとは富山岩瀬産の白エビの天ぷらもいただきました。白エビ先ほどからコロッケとかでも紹介してますが、やはり名産だということですね。そして何といってもこちらのお作り盛り合わせ、富山湾で採れた産地直送の本当に美味しい海鮮を味わうことができますので、ぜひ日本酒と一緒に試してみてください。そして最後にご紹介しますのは富山きらりという複合施設と、その中に入居しております富山市ガラス美術館でございます。富山市ガラス美術館の他にも図書館が入居しておりまして、この複合施設は2015年の8月にオープンしたということでございます。こんな形で富山市ガラス美術館では企画展と常設展がありますので、ぜひ常設展だけでも見ていただきたいというところでございます。あと何といってもこの建築ですね。こちらは隈研吾さんが設計建築をされた建物になるんですけれども、私も以前に隈研吾さんの建築物を動画として特集させていただきました通り、とても大好きな建築家でもありますので、富山に来た時の旅の目的にもさせていただいたという形でございます。でこちらは上層階に登っていくまでの全ての景色が本当に美しいので、ぜひですね建築学生の方とかには見ていただきたい部分でもありますし、ここに来たことをきっかけに建築の世界に触れていただくというのも
いい楽しみ方になるかなと思っています。こちらの1階から見上げた形で突き抜ける空間は本当に圧巻だなと思いますよね。で建物の外観、少し先ほど映像をお見せしたんですけれども、富山の立山の氷の岩脈のような、富山の美しいガラスアートのようなキラキラ光る外観になっているという形ですね。で富山産の名物であるガラスとアルミと石がさまざまな角度で光を反射することで、こちらの富山の街と人をキラキラさせるというところですね。なので建物の外も中もキラキラしてるんですけども、心もキラキラできるような、そんなイメージ、そんな思いが込められているのかなと思います。そういった思いも含めまして富山きらりという施設名がついているのかなとも思いますよね。でやっぱりこの先ほどから何回も映してるんですけども、室内を大きな斜めの光の筒が貫くような、建物全体を照らすようなこの様子がやっぱり圧巻だなと思いますよね。でこれは最上階から下を映した様子になっていますね。でこちらは富山きらりの施設の中にありますふむろやカフェというところでございますね。ちょっとタイミングが合わずですね、この日はもうすでに営業終了しちゃったタイミングで伺ったんですけれども、せめてですねこの様子だけでも映したいと思って少し映像に収めさせていただきました。ぜひこちらに立ち寄った際には、このカフェ空間とても広々としていておしゃれだなと思いましたので、立ち寄っていただきたいと思います。以上、今回は富山から見どころ10選をご紹介させていただきました。別の動画でカフェのご紹介させていただいたんですけども、やはり富山周辺は海の幸も美味しいですし、他にもブラックラーメンのようなソウルフードもあったりで、ご飯がとても美味しいです。さらに富山市ガラス美術館ですとか、あとはお隣岐阜県にあります白川郷も含めて見どころがたくさんの街になってますので、ぜひ今後旅行に行かれる予定がある方は富山県に立ち寄ることを検討してみてほしいなと思っています。他にも日本全国いろいろと魅力あふれる街を訪れて動画にしていきたいと思いますので、皆さんの方でも気になる県とか気になる場所がありましたらコメントの方で教えてください。もしこの動画を気に入っていただけた方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。